さあということで、前回はねいろいろ説明があったのでちょっと長めの動画になっちゃったんですけど、こっからはね特に説明なしで必要があればやっていくっていう感じでね、普通に実況していきたいと思います。で今回はこっちサンライトからやっていきたいと思いますね。よし、オッケー。まあプロでいきましょう。プロジェクトトライスター、うん、マローに設置された航空探知レーダーシステムで、コードネームはノーザンライト。随分前に放棄されたが、遠隔点検を行った結果幸いシステムに異常はなかった、うんうん、スイッチさえ入れられればレーダーを起動できるはずだ。ということで、まあレーダーを起動させるのが今回の目的っていう感じでしょうかね。行きましょう。よし、オッケー。オッケーです。出発しよう。とりあえずこれリボルバーをあ、結構貫通するんだね。4発撃てる感じで、弾の拡散はない。もう本当になんか強めだけど、なんだ、一発で倒せるから、あ、結構ダメージはでかいけど、そうだね、あのマグナムみたいな感じか。まあいいやまあいいや。で、そう、こういうね、あのマップの端っことかに行くとたまーにこう箱がね置いてあったりするんで、おそらくね、あのアイテムボックスが置いてあるのはランダムなので、どこにあるかってのはわからないんじゃないかなと。まあ行ってみて、あ、今回はこんなとこにあるんだなってとかね、そういう感じのレベルのものだと思います。いたすごい食らった。で、まあ卵とかをぶち壊しつつ体力も回復しつつですね。で、ここら辺にスイッチがあるのかな。ちょっと待って、これ今何しようとしてる。暗い、痛い。変なところに微妙な段差上がれなかったりするからね。これあれだっけ、巣を壊すんだっけ。そうですね、巣を壊さないといけないので、危ない。うわ、まあ死んだからね俺で、どうやらここの巣が完全に破壊しきれてはいなかったみたいだな。まだなんかやっぱありそうだな。あー、これか。これですね。よし、このインキュベーターを破壊。なんかね、やっぱ弾が、言い訳がましいけど、弾がね、少ないですね。弾が少ないよ、これ。お、ということで、またボスが、いるみたいなので、ちょっとボス退治に挑んでみたいかな。どいつはどこにいるんだ。ああ、こいつかイベント開始、ゼノスのコマンダーを殺せ。またね、このタイプですね。まあまたねって言うけど、一回戦ったことがあるのかっつわれると戦ったことないとは思いますけどね。よし、とりあえずそうだね、このタレット先輩に、タレット先輩役に立ってない。敵を引き寄せることもせず、とりあえずこいつをぶち殺したい。よし、 OK、 よし、これでいいアイテムが出るとありがたいですね。うん、そうでもないか、そうでもなかったような気がするな。そしてリロード失敗で、この上の方に情報に行きたい場所はありますね。こっちからはいけないのか。で、レベルが上がったのでスキルが上げられる。で、これが下ですね。これが欲しい。このね、体力系はね、すぐ上げた方がいいですね。で、体力がゼロになった時、一回だけ復活できるっていうような感じですかね。セカンドチャンスみたいな。なので、まあ、一回だけ死んでも猶予があるっていう感じでしょうか。ここに爆弾投げ込んで。まあ、そりゃそうだろうな。やばい。弾がない。ミニガンで行くしかねえな。
ミニガンで、これ開けつつ、インキュベーターはね、破壊すると、待って、やばい、死ぬ。おい、やめろ。こういう感じでね、一回だけ復活できます。ちょっと待って、弾が相当きつい。よいしょ、OK。ちょっと待って、一回逃がしてくれない。ああ、無理ですね。こんな難かったっけ？こんな死んだ記憶ないけどな。ということで、一つ巣を開けることができましたね。何開けるって。ちょっと待って。おお、回復アイテムだ。よかった。で、ちょっと脱出しよう。脱出しようと思ったけど、脱出できない。ちょっと待って、なんかレアアイテム出たよ。こんなところで死んでるわけにはいかんのだ。ちょっと待って、レアアイテムは欲しいな、これね。おお、いいじゃん。なんかヘビーアイテムか、まあ、とりあえず今見てる暇はないので、ここら辺に、この奥の辺りにある巣に対して攻撃を行っていきたいかなと。うん、パワーショット、これ何発入ってんだ。ちょっと待って、まあ、ものすごい強いのはいいんだけどさ、何発入りかはわからない。とりあえず、あ、オッケーおう、あー、そうか、動かさないといけないのね、ノーザンライトを。めんどくせえな。ちょっと待って、ミニガンで対処していくしかないですね。弾を落とすんだ。弾と回復を落とすんだ。で、ノーザンライトはどうやらこっちの方にあるみたいですね。よし、OK。ちょっとだけ体力回復したぞ。あんまりね、無理をしない程度に無理をして敵を倒していくっていう感じが一番重要なんじゃないでしょうか。じゃあちょっと向かっていきたいと思います。ここはノーザンライトをこう動かせる場所。ちょっと待って、回復をくれ。で、ある程度敵をこう退治しておかないと起動はちょっときつそうですね。めっちゃ来るな。おおお、ちょっと待って、なんだ、すごいことになってんな。しかも今来るのはちょっとあんまり良くないでしょ。で、パワーショットで、ちょっと待って、やばい、待って、弾がないのか。弾がないわけではないけど、なぜか撃てなかったのが、やばい。うまく、うわっ、くそ、回復出してくれよ。とりあえず、やばい、弾がない。えぐい。ちょっと、ここら、回復。おお、ナイス。失敗してる。これね、殴っても大したことないからな。そもそもね、倒せないっていう問題があって。あー、で、こんなもんか。で、敵がね、結構いろんなところから湧いてきちゃうので、もうノーザンライトはつけちゃいましょう。OK。お、これがノーザン。うん。ということで、離脱ヘリが来てくれるんですが、その前に敵を片付けないと、ちょっと離脱ヘリを呼べないと。まあ、呼べなくもないんだけど、乗るときは結構えぐい感じになるので、まあ、呼ぶ前に倒しておいた方がいいかなと。で、武器をこう手に入れて、よし、OK。じゃもうさっさと乗っちゃいましょう。脱出しよう。出してくれ。で、別にヘリはね、敵の攻撃受けないので、そういう意味でも呼んでも大丈夫と。
いやー、もっと弾薬あれだな、マガジンが大きくないと辛いもんがあるね。ゼノスの巣を壊滅して、うん、ノーザンライトの起動にも成功した。でもプロジェクトトライスターには第二のレーダーレッドスターがあることが判明、はい、ウクライナのプリピャチにあるこのレーダーも起動してもらうわ。ということで、ウクライナのプリピャチにも行く感じになりますね。受けたダメージが 952% って、何回死んでんだよっていう感じですけど軽く9回10回死んでる計算になるよね。で、このパワーショットが一番強いな。どれもスロットがついてないっていうクソ仕様だけど。で、まあじゃあここら辺は砕いていきますか。で、砕いて、メインもそろそろね、新しいの欲しいけど、火炎放射器、新しいの。で、メタルパーツアップグレードできるかな？そう、ここら辺がね、増やせますね。で、これも増やせて、で、何をしたいかっていうと、このね、なんだ、このアップグレード、で、この赤い丸がついてると思うんですけど、これはね、ダメージのコアを入れると、そこがね、さらに上昇していくっていう感じになってるんですけど、だから、こういう風に、ダメージをどんどん底上げしていけると。まあ、他のもね、もちろん入れられるんですけど、どうしよう。マガジンサイズでも入れておきますか。まあ、こんな感じでね、入れておいたりとかできます。で、ウクライナのプリピャチからは行ったことがないので、はい、ぜひとも頑張っていきたいと思います。プリピャチ潜入、航空探知レーダーノーザンライトは2つ目のレーダーレッドスターを探知した。プリピャチの発電所近くにあるレッドスターにたどり着くには、プリピャチ立ち入り禁止区域の中心、つまり敵陣の懐へ潜入することになる。まずは潜入地点周辺の敵を一掃して UNX 活用拠点を確保する。まあ、いきなりは行かないってことだね。航空探知レーダーノーザンライトは2つ目のレーダー、ここで読んでくれるんだねここで読んでくれるって。おう、プリピャチ立ち入り禁止区域の中心、つまり敵陣の懐へ潜入することになる、はい、まずは潜入地点周辺の敵を一掃して UNX 活動拠点を確保する。ということで、まずは活動拠点を手に入れるために私が先遣隊として出発する。はい、まあそのヘリ安全かどうかわかんないよね。はい、じゃあ進んでいきますか。こっから先はわかんないので、うん、すごい雨が降ってる。あ、アイテムボックスが。ここはゼノスの選挙か。でもなぜ UNX の基地は簡単に落ちたの？それはいい質問だが、後にしたまえ。マップが敵の反応を広範囲に拾っているようだ。そうね、こっちのねメインウェポンもそろそろ新しいのが欲しいけど、あ、これお花か。このね黄色いお花はあれですね、移動速度が上がるやつ。なんだこいつ、コンバスター、なんか爆発しそう。おお、まあ爆発しましたね。おお、ちょっと待って、こんなにいたかさっきこんなにいたか敵。ちょっと待って、これを壊して中に入って、バリア発生装置を破壊して、でさらにこいつを壊せばいいのかな。だからといって何があるってわけじゃないけど、よしよし、 OK で、これ起動しておきましょうか。でバリアを解除で、そうするとあそこからね復活することができるようになる。まあでもさっきよりかはなんか敵のこう攻め具合がちょっとだけ緩くなったかなっていう気はするけど、果たしてそうなのか。ちょっと待って、火炎放射器使うか。せっかくなので火炎放射器で、ちょっと微妙な登場の仕方してる人たちがいるけど、あー、シャープシューター、あー、なんかちょっとあれですね、コマンダーがいますね、どっかに。ちょっと待って、めっちゃ食らうな。なんかいる。こいつか、シャープシューター。違うな。こいつではない。これはなんだ？弾か。とりあえず、シャープシューター倒しに行きますか。
こいつで、もやし殺す。シャープシューター死ね。死ぬんじゃん。よし、オッケー。焼き殺しましたね。で、いいアイテムがいっぱい出たので、それを回収しつつ、なるほど。このスナイパーっぽいのうざいな。っぽいのっていうか、まあ、ほぼほぼスナイパーだと思うんですけど、これ。やめてやめて。こいつうぜえな。タレットを動かして、ちょっと対応してもらおう。で、私がやるべきことは、なんかここで、あ、インキュベーター破壊すればいいの？あ、インキュベーターを破壊することによって敵の脇を抑えられるみたいな、なんかそんな雰囲気があるから。ちょっと待って。うまく当たってない。オッケーオッケー。うん、まあ大量に出てる。おー、めっちゃ出てんな。思った以上に出てるぞ、これ。虫が。経験値が増加してる間に倒して、いっぱい経験値もらっちゃいましょうか。まあ、そんなものすごい爆発的に増えるっていう感じでもなさそうな気がするけどね。よし、これはとりあえず開けて。ああ、ゴミか。ゴミだけど、まあ一応もらっておきましょうか。ターレットも破壊して、で、巣を破壊しないといけないから、ちょっと、ああ、弾なくなっちゃった。パワーショット。ああ、外した。でもまあ、当てるとものすごい強いから、こういう場面では結構使えますよね。うん。ちょっと待って。フレームスロアで焼いていきましょう。今かよ。今はちょっと辛くない？弾がなくなった。やばいやばいやばい。ちょっと。アイテムどっか飛んでったし。マジか。うん。じゃあちょっと戻りますか。こういう感じで倒していかないと、なかなか辛いものがあることに気づきました。今更かよっていう感じですけど。で、フレームスロアは案外届くと。案外この範囲がね、広いので、いい感じに敵をこう焼き尽くせるかなっていう感じですね。だからもうこれは突撃したら死ぬゲーだね。あ、出たこいつ、コンバスターで、スナイパーも焼いちゃって。スナイパー多いな。なんだこれ、めっちゃ接近戦スナイパーじゃん。で、あ、回復アイテム、エナジーガン弾少ないんだけど、ちょっと待って、巣が見つかんないぞ。お、なんだ、チェックポイント、チェックポイント壊れるのか。ちょっと待って、この辺りにあるみたいな話にはなってるけど、この辺りのどこだよ。めっちゃスナイパー追ってきてうぜえ。こっちかな。これ本当に役割で分担して戦っていくような。あ、なんだ。おう、なんか壊したのか。知らぬうちに壊しちゃいったー。弾出ろ、弾。オッケーオッケー。あぶね。余裕で死ぬとこだったわ。で、これでとりあえず、あと一つかな。で、ここにもアイテムボックスがあるので開けて、よし。弾回収完了。オッケーオッケー。いいんじゃない。で、最後のこれがインキュベーターですかね。終わった、今ので最後のはず。あ、本当に。まだ大きな熱反応の動きを感じ。あ、本当に。ゲートキーパークラスのゼノスかもしれない。ゲートキーパークラスってなんだよ、初めて聞いたわそんなので、ゲートキーパーを倒す。あー、もうなんかゲートキーパー級のゼノスがいるんでしょうね、そういうことを。あ、ちょっと待って、ちょっと待って。それは、それはどうなの？今この場で来るってのはどうなのこれ。ちょっと空気が読めてないとしか言いようがないと思うんですけど、ちょっと待って。フレームスロアでなんとかなるかな？おぉ、いいぞ。あ、全然良くない、全然良くない。めっちゃ来てる、めっちゃ来てる。こいつ、
ちょっと弾が切れた。で、なんかサブウェポンみたいなのを手に入れて。ああ、もうあと6個しかない。で、弾が切れ、どうおーっと、無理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 。無理すぎる。待って待って待って。待つんだ待つんだ。ちょっと冷静になろう。冷静になって話し合おう。ちょっと待って。スナイパーがいっぱいいるな。ちょっと待って。一回逃げよう。一回逃げるの周り。無理すぎる。なんだこれ。多すぎない?あっぶなあぶな。待って待って待って。どんだけだよ。ガード。なんかガードとかいう名前のゼノスがいましたね。とりあえず、ここで敵をメコメコにして、ちょっと待って。クッソダメージ食ったんだけど。こっからまたなんかいるんだよな。虫の卵とか何やらがさ。よし、オッケー。いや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 。なかなかエグいぞこれ。でこの奥にゲートキーパーなるものがいるみたいなんですけど、ちょっと待って、その前にさ、プラズマショットガン、あーなんかプラズマショットガン、これちょっとだけ強くなってんな。うん、ギアパワーみたいなのはないけど、ダメージ的に上がってるから、こっちを使いましょうか。よし、ショットガンでいこう。で、ゲートキーパーっては何なんだ?やっぱ射程が短いけど、こいつか、虫か。いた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 。ちょっと待って。おお、なんか簡単に簡単に倒せましたね。オッケーオッケー。はいはい。若干死にかけてますけど、なんとかクリアで、帰ってこいということなので、ヘリコプターを呼んで、でアイテムを回収して、よし、じゃあヘリに乗って脱出しよう。脱出だ、出してくれ。いやー、危なかったー。相当危なかったでしょ。危ない危ない。さあ、ということでプリピアチ潜入完了。よくやったわ、少佐。予想外の敵と遭遇してどうなるかと思ったけど、一度は失われたプリピアチ内に UNX の活動拠点を確保することができた。次の任務での優先事項はレッドスターの発見および起動よ。なるほど、レッドスターを動かすための何かを見つけるのが次のミッションかな。で、メインウェポン、あ、やっとか。よしよしよし、これは装備しますよ。いや、もうね、しょうがない。690と、まあ、アイテムもろもろつけて561だったら、まあ、こっちつけるでしょ。で、これは、アップグレードで、コアは全部外しましょう。で、バラします。残念ですが、バラします。マガジンサイズちょっと一回回したい。あ、ダメージも回してないな。ダメージは何回か回せるから、ちょっといい感じになるまで回しましょう。62か。じゃあ60ちょいが。はっ、やべえマジかよ。マガジンサイズ。あ、じゃあこれはこれで。もう同じ過ちは繰り返さないのが私のモットーです。で、ミニガン。ああ、これで一回回せるかな。これで一回回せるかも。来い!ああ、まあ普通か。普通ですね。いやー、まあこんな感じか。スキルな、これもっと回復するのとかないのかな。体力の最大値が 25% 上昇する。もうここをね、上げていきましょう、がっつり。それが重要だな。で、メタルパーツ、これも結構余っ
ってるっていうか、さっき外したやつがあるので、それをこうやってね合体させていきたいと思います。で、そうね、こんな感じかな。で、一応ヘビーウェポンこれ外して、これつけておくか。すげえ攻撃力上がってる。で、どうしよう、ここら辺を、ちょっと待って、一回全部コア外して、メタルパーツでこれアップグレードできるだけしておいて、そうだね、このここにこう入れていきましょうか。違う、これじゃなくて、あ、まあこれもいいのか。結局こんな感じになりますね。すごいよし、じゃあ今回はこんな感じかな。ということで、続きはまた次回。それじゃ、またな。